げえ。みんな楽しんでいきましょう。情報が俺に任せとけって。これ見ながら遊んでやるよ。行こうか。行くよ。リンクスリンクス。まあ、どんなゲームなのかで、バトルルールはとか、リンクスリングスはどんなゲームかっていうと、まあ、リンカーっていうらしいですね、キャラクターのことを。でこういう感じで、多分これ左側の人間かなんかですね。お友達になってください。優先。ハスくん。多分このマップがどんどん力を貸して。あとは。みんな揃って。はい、チーズ。ちょっと、いただきます。はい、チーズ。そこら辺も乗ってるかな。最高のパフォーマンス。見せてやるよ。ここからは俺が主役だ。待たせたな、全国のリスナーたちよ。ファンキーなトラップだ。みんな頑張ってね。私が後ろで応援しててあげる。みんな姫を守って、姫の力見せてあげる。あるですね。だから、ほんとチームワークやりましたわ。あ、もしかしたら遊んでやるわ。効果使いながらやる人とかもいるんじゃないですかね。うん、まあ、俺ももしかしたらカムコード使いながらとかってやるかもしれないですね。で、生放送を基本的にやるんで、今のところ生放送じゃねえや。配信予定が、30日の午後。みんな頑張ってね。私が後ろで応援しててあげる。みんな姫を守って。12時に。姫の力見せてあげる。やった。やった。もしよかったらね、見てください。チャンネル登録ポチッと押していただいて、その右側にね、ベルマークが出てきますんで、それをポチッとタップしていただくと、なんか楽しそうじゃない。私の動画の、ね、私も混ぜてよ。通知がいきますんで、ぜひよろしくお願いします。いっけー。私の全力。遊び方の楽なところは、とにかく走って自分の走ったところで、陣地が広げていけるっていうところだよね。でスキルとかは対戦相手と戦うときに使うのかな。ルルとお友達になってください。ハスくん。スキル、なるほど。スキルは時間経過で最初は力を貸して。リスキースキルはエリアを取った面積に応じてゲージが溜まっていくと。これはちょっと今までなかった情報ですね。非常に楽しみですね。ノリノリで行くぞ。タワースキルの画面を長くするとタワーの作成、敵チームのタワーの破壊が可能。タワーに、表示されるメーターがマックスになる、またはなくなるまで長押しできる。なくなるっていうのはぶっ壊すというかね。飲めば飲むほど強くなる。ネットリンク。おお。差をつけよう。お酒は百薬の茶。エリアを囲むようにつなげると、その内側の範囲を一気に取ることができると。これはなんか前回も言いましたね。まあ、これがコネクトリンクなんだ。なるほどね。
この公式アンバサダーっていうのはあったんですけど、もう発売しちゃうか、発売とかリリースされちゃうからもうあんま関係ないです。僕がリンクスを教えてあげるよ。なんか集まりが一緒に練習しようか。一般の人が参加してるのかちょっとよくわかんないけど、この一撃で決着をつけるぞ。まあね、一般の方にならなかったらね、あのゴーヤスとジャスゴーバイセンと中身を目指せるのさ。俺にあったことがあるんですよ。アクションも引き上がれ、KO だ。どうでもいい話だ。ついてあげる。興味なかったら聞き流してください。リネイルツーレボリューションっていうのがあったんですけど、あんまりもあるんですけど、それのノリノリで行くぞ。事前の大会みたいなのがあったんですよ。次は誰かな。3人ずつの部屋で4チーム作ったんですけど、作ってやってたんですけど、これ恐怖を刻んでやろう。やっぱりね、ロアさん、チューディンで、ハミルトンっていうチームだったんですけど、ああ、スタートして3連覇って言うんだから、その応募者が当たってしまったんですけど、やるわ、テンション上げ上げでしたね。結果負けちゃったんですけど、すっごく楽しくて、痛いが甘いんです。よかったです。はい、急にすげえ可愛かった。で、バトルのプレイ感、基本操作を学んだ後すぐバトルスタート。あ、リリアを使える。最初は武田彩乃のキャラですね。ルルとお友達になってください。スピードタイプのスポーティーなおしゃれな女の子だ。デビュー戦からのこのバトルでは、ピッシャーのは3つの爽快感を感じることになる。はい、チーズ。レディーゴートって、ちょっといただきます。はい、チーズ。このパーセント最高のパフォーマンス、ね、見せてやるよ。ここからは俺が主役だ。ショータイムだ。待たせたな、全国のリスナーたちよ。気になることがあるとすれば、ファンキーなトラックの方が参加すると思うんですけど、サーバーが落ちちゃうとか。みんな頑張ってね、私が後ろで応援しててあげる。ラグが激しくなるとかがないといいなって。姫を守って、姫の力見せてあげる。スキルね、楽しみですね。今全く想像つかないですけど、詳しくはゲームで動画を見てもらえる。やるわ、行こうか。リンクスリンクス。ブーストアタック発動してみると、とんでもないとんでもないスピードで敵に向かって突撃していったので、どんなスピードなんだろう。その油断をついてあげる。なるほどね。遅いわ。スキルで、まあ基本そうだよね。スキルでは敵を妨害するんだけど、きっとそうだよね。私も混ぜてよ。 ASP スキルっていうのもあるんですよね。私の全力、ね、さっきの取ったエリアの広さに応じてナイス、グレート、エクセレントのエフェクトが消費される。なんかボーナスがもらえるのかな。エクセレントが出せた時は気持ちいい。だってよっしゃーってところなのかね。特にまあ報酬はないみたいですけど、まあ嬉しいよね。相手を出し抜いたっていうところでね。で、チーム編成やマップ要素で無限に広がる戦術性。まあスプラトゥーンとかも装備変えると結構そういうのありましたからね。まあ多分スプラトゥーンをヒントに作ったんでしょうね。グレードが上がっていく。
グレードを上げることを目的にバトルで挑戦していくことになる。これ要はレーティングシステムってことだよね、きっとね。バトルを繰り返す資本奥深い戦術性が垣間見て見えてきたチーム。ただまああれだね、あれないといいね。野良パーティーとかでスタンプで煽られるとかさ、そういうのがなければいいよね。あれなのかな、仲間がこう何を出したかっていうのをエントランスみたいなところで見て変えたりとかできるんですかね。まあそれができたら役割分担できやすいからね。バトルで使用されるマップは時間帯によって変更されると。へえ。まあ最初はそんな多くないだろうね。56マップ6、まあ10マップはないだろうね。4から6マップぐらいだろうね。最後の1秒まで油断禁物。確かにコネクトリンクされたら一気に逆転されるもんね。グレート、トップトップトップ。やっぱりあれなのかな、あるね、スコアが誰が一番活躍したかとかあるんだね。キャラガチャなし、うん、ということはこれはいいね。キャラガチャなしは嬉しいですね。で、なんか装備がガチャだったのかな、確か。キャラクターはスカウトという形でゲーム内コインを消費すれば使えると。なるほど、好きなキャラ集めていきたいね。中にこのなおちゃんのコスプレしてたね、めっちゃ可愛いな。で、武器が装備可能と。で、この武器が、ガチャっていう噂ですね。はい、書いてありましたね。バトル後の報酬やガチャで入手できると。スタートダッシュ切りたいんだったら、もうガチャしようってとこなんですかね。で、5月30日の午後。で、事前登録、もう70万人超えてるらしいですね。まあすごいことになるでしょう。まあさすがにね、シノアリスとか、なんだっけ、ディスガイアみたいなことにはならないと思うんでね。うん、ならないと信じてます。まあサムザップのゲームってやったことないんでわかんないんですけど、はい。まあとにかく楽しみに待っていきたいなと思います。はい。ではまあサイト見ればわかる情報なんですけど、まあ自分なりのね、考えをお伝えしながらちょっとお話できたらなと思ったんで動画撮らせていただきました。5月30日まで、あとまあもう今日に今0時37分なんですけど、もうこれをもう火曜日とするならあと3日です。はい、というわけでご視聴どうもありがとうございました。みんなでリンクス楽しんでまいりましょう。じゃあね。